最初笑顔でその挨拶してくれて、うん、やっぱね先輩ってイメージあったから、すげえどんな怖い人でも来るのかなと思ってたら、なんかすごいペコペコしてる笑顔で、本当なんかすごいあいい人そうだなと思って、でも多分ね、その時俺すでにね、ビール2杯ぐらい飲んでたんだ、出来上がってたんだ。でも本当なんか待ち時間がね、苦痛じゃん、やっぱライブハウスね。はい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 、音もでかいし、3杯は飲んでたかもしれない。いやでも本当ね、優しそうな人だなって、その喧嘩するまでは。でもね、やっぱカズくん、俺が思うカズくんは確かになんか、あのナウの暴走プリ、あだ名の付け方とか見てても結構きつそうだなってイメージを持つ子が多いかもしれないけど、やっぱその裏に隠された愛に、隠された愛、愛に気づけない子はダメだなと思ったね。やっぱそのカズくんはすごい繊細だと思うし、そのやっぱ本当のカズくんじゃないけど、そういう部分だよね。そこは俺やっぱどんどん気づい、俺の何を知ってるんだ。いや知ってますよ、ね、っていう感じですかね。で、ジュン君はそのスタジオで年明けてからね、今年の1月ぐらいに、うん、まあそのレムやりませんかみたいな感じで合わせた時に来て、とりあえずこの人おしゃれな人が来たなみたいな。そうだったっけ、ドレープ着てて。最初から服の話してなかった、してたような気もした。あの多分あれ何なんだろうな、とりあえずなんかカーディガンみたいなの着てて、うん、ハットかぶってて、うわおしゃれだな、シャレオツ来たみたいな感じで、シャレオツ。したらまたギターもピロピロいってて、おわーって思ったね。なんかで最初はなんかもっとなんだろう、すごい冷たい人なのかなと思ってた。なんかやっぱジュクも人見知りするだろうし、う、ね、クールだから実際すごい優しいんだけど、最初はなんか結構なんだろうな、とっつきづらそうな人だなっていう印象があったかね。でも本当にね、すげえいい人で優しい、俺にとっては優しいお兄ちゃんみたいな。本当にそういう感じのね。結構みんな人見知りしない？するするよね、するよね、うん、確かに。バンドマン多いよね。バンドマンは何よね。でもやっぱ付き合ってからそこも行ってらんないから、俺とか結構喋るけどね、うん、やっぱじゃないとまだ、ね、みんなね静かだよね、うん、意外とバンドマン長持たないのもきついからね。リクちゃんは大学生だったね。やっぱり本当にバンドマンオーラないからね。いやもうだからいい意味で、それ俺もライブも見てたし、で一応多分この人だなっていうの分かったの俺。リクちゃんはその もともと普通っぽい人だよみたいな、バンドマンっぽくないよっての聞いてたから、あこの人だな、でもサークルだなと思って素通りして、で戻ってきたら、あやっぱこの人だったんだみたいな感じで、本当なんか爽やかで、なんか逆に今の絶対一般の人にもね、モテるよね。だってこんななんみたいなさ、ね、合コンちょっとセッティングしてよっつってさ、ね、なんかちょっとイケメン集めてっつってさ、なんみたいな。来たら一般女性はそりゃもう、あ、まあ、ホストみたいなね。でしょ、うん、いや。でもランはイケメンだよ。うん、ちょっと納得いかないし。本当にすごいコントラストは取れてるよね。その例えばリクちゃんが太陽だとするとランは月だよね。なんか俺来たら止められてる感がまるでしないんだけど。いやいいじゃん、夜が似合う男かっこいいじゃん。夜が似合う男。ね、なんかイメージ悪くない？夜が似合う男。まあイメージは悪いね。まあでもね、まあ、みんなかっこいいっていうことで、本当にもう俺から見た第一印象はこんな感じですかね。でもリクちゃんと会ったのは多分俺がめっちゃ推してたからだよ。あそうだね、そうだね。ライブ俺ら見に行ったんだよね。だからランがちょっと用事あって来れなくて、3人で来て見てて、音源を最初聞いたんだよね。あそうだそうだ、音源だ。いつスタジオで聞いたね。そうだね、うん、なんで音源を手に入れたの。いや俺がちょっとね直接、いや、あ違うの、それもスタッフさん系、あ、うまい、スタッフさんか、そうそうそう、あ前からお世話になってる、でも、まごちゃんも最初スタッフさんなんか、あ、そっかそっか、そうだよね、経由だから、そうだよね、なんか、とりあえずバンドマン友達いないわけさ、ほんと前のバンドの時とほぼ無接触だったから、やっぱ探してる時にその、まあスタッフさんとかその関係者の人にちょっといい人いないですかみたいな感じで言ってて、はいはいはい、まあ、何人か紹介してもらってたんだけど、音源もらった時点で突っぱねてたの、ちょっとこれはない、ないと思ってて、で、俺ももらってこれは当たりくじ引いたぞみたいな、あ、それがリクちゃんだったみたいな。そうだね、なるほどね。それでみんなにスタジオで聞かせる。あー、なるほどね。ちょっとベタ褒めし、ね、だったね、かなりね押してた。これで行こう、うん、行こういやでも本当にね、いいね。まだボーカリストとしてはだって歴は今年入ってからでしょ。この辺ちょっと話した
だって、ね、ベーシストですそう、元ベーシストでね。で、そのね、ランより上手いらしい。ちょっとボディーブローさっきからランに入れてくるのいいな。立ちながら。いやでも本当にね、いい声しててね。ベースはずっとやってたもん。ベース、高校の時からずっと。すげえ。ね、ランよりいい機材持ってたもん。あ、本当に？それは本当本当。あ、それは本当なんだ。本当本当。ヘッドとかも買ってないからさ。マジか。じゃあ、ランがミスったらちょっと。おいおい何やってんだよみたいな。ライブ中怖いね。でも珍しいよね、弦楽。あ、まあベースからボーカル。うん、珍しいよ。昔はね、よくあのドラマーがボーカルに、なんかジンクスじゃないけど、そういうのあるっていうね。うん、売れるっていうジンクスはちょいちょいあったけどね。そう、俺ですか？いや、ちょっと違う。違う。だってないんでしょ、自分がそのセンターに立ってるイメージじゃないんでしょ。だからまあ、夢は語っていいの、ここで。いや、語らない方がいいか。まこちゃんのターン終わったから。あ、終わったから。じゃあ俺はまあ、りくちゃんは、りくちゃんは最初なんか聞いたの、はいはい、最初会った時に。あ、なんで始めたの。そう、なんでベースからボーカルだったんです。やっぱなんかその、想像した時に、ボーカルの位置にいるの。あ、なるほどね、自分がね、ベースじゃなかったって。すごいですよ。かっこいいね。なるほどね。なんで気づかずに、ずっと高校生からずっとやってたのみたいなね。出遅れたの。なるほどね。いやでもその出遅れはね、またこれから取り戻すのかね。いい、なんか、きっかけだよね。なるほどね。どうします？今日の一言。今日の一言。じゃあ、ラン先生。締めの一言、ラン。ラン先生。また、今日、俺、なんか美味しい振り回し。じゃあ、ラン先生に最後の一言を、ね、締めていただいて。何が？そういえば、なんか、大丈夫。お腹痛いんでしょ？あ、なんかね。膀胱炎になっちゃった。昨日は膀胱炎になっちゃった。なんか女子みたいな症状がどんどん出てるんでしょ？便秘でしょ、冷え性、偏頭痛。なんか本当に偏頭痛、偏頭痛、あ、偏頭痛。イブ飲んだ方がいいじゃないの。もうなんか俺、あの日が来るんじゃん。ついに。いや、なんかもう本当になんか女性化してきてるんじゃないですか。やばいね、これ ね。やばいね。それは原因にも持てますよ。どうしたらいいの今日の締めは。俺、いや、どうかな。あんまりね、粗相はしないように。なんか粗相してるみたいな。いや、俺はあくまで膀胱炎だから。ああ、なるほどね。また性病じゃないから。これ、いいの、こういうコメント。違うから。だからやっぱまあ、いや、どういう症状。おしっこすると痛い。ちょっと痛いし、あとどこが痛い。先が痛いか。CAC とか。お腹が痛い。いや、全体。物が。物が。尿道が痛いみたいな。全体だ。全体。いや、まあ、よくわかんない。なんかどこが痛いのか。血尿。いや、血は出ない。いう。まあ、物が痛いんだよね。物が痛い。マジで。マジで。マジで、自分で。まあ、誤解はしないでください。そう、まあ、決まんないね、今日。いや、まあ、じゃあ次回、ランド、ね、検査結果、いいね、公開します。ということで、はい、じゃあ、レムでした。レムでした。ヒルミ、いいよな、いいよな。